はようございます。6時7分13度です。寒くてよく眠れたかといえばなんか全然寝れなかったです。なんだろう、よくわかんない。フリースのインナーシラフに寝てたんですけど、途中で暑くなってそれ剥がして枕にして寝てたらなんかすっごい寒くなって寒みたいな感じで気づいたら6時でしたみたいな。少しは寝れたと思うんですけど、やっぱりよくわかんないです。とにかく寒いね。13度だって13度。あと雨がねやっぱうるさくて、雨うるさい。予報通り多分2時3時ぐらいから6時24分、じゃあ朝ごはんにしていきたいと思います。四つ葉牛乳、四つ葉のバター。よし、ブルーベリーバター風味、いわゆるこれですわ。バターつけてるのにバタークリームっていうね。じゃん。昨日食べたやつ3枚入りだったんで2枚残ってるんですよ。こちら本日の朝食でございます。いただきます。もうブルーベリーのとこがやや紫で、美味しいよ。
ごちそうさまでした。じゃあモーニングコーヒーいただきます。ちなみに今7時半、 12.7 度。焚き火してると足元あったかくていいね。コーヒー飲んだら撤収作業をねしていこうと思います。雨はね雨はもうね止まない。もうずーっとこの後ずーっとこの調子。
づけば早9時7分です。気温12度。片付けで動いてるとそんなに寒く感じない。雨は止みません。まだテントの中片付いてないので急がねばなりません。のちゆさんはチェックアウト11時なんであと2時間あります。やったね。頑張ります。10時です。これからテントを片付けていきたいと思います。頑張ります。まず手動かします。はい、ということで10時51分13度。さっきから暖かくなって、とりあえず撤収が終わりました。雨ということで大変でした。はい、これ家帰ってからテントを広げれないけど、とりあえず乾かさないとねみたいなね感じです。はい、タープはベランダにギリかけれるんで、天気いい日にかけとこうと思います。はい、今日は、のちゆアウトドアパークさん三木町の、札幌から約2時間かけてやってきました。とっても楽しかったですいろいろできてよかったです。はい、ちょっと遠いんであんまり頻繁には来れないんですけど、また来れたらいいなと思います。はい、どうもありがとうございました。